せん100均加工でこの間なんかおったきね。これ使うんですよ。ベイトおるもんめっちゃ。ワイ出したら絶対釣れるやろ。なんで入るのか用事があるわ。せん急に来たんやけど。マジかマジか。やばい、めっちゃ行くんやけど。入られた？入られてないね。何？何動かんなったかって。動かんなった。引き言うけど動かん。根魚やろかね。動かんなった。根魚かかっちゅうはかかっちゅう。まだ動くけどね。走った最初。根には入ってないかこれ。ジグマジジグや。出た？ 1.2。おっしゃ。エイとかじゃないでね。ノイター？ノイてないでね。ノイたらこっちだ。
今も走るやろ、ちょったま、うん、ちっと走ったね。あ、うん。のっちはまだ。移動してみようか。ノイだろうかね。動かんなった。うん。うん。引っ張りもせんのか。いかんなでんなこれ絶対。顔の限界くらいまで上げて。引きもせんの。あ、切れた。引いた。最後に引いた。最後に引いて切れた。切れ中はやっぱねえやね。巻かれてきた。なんやろな。最悪やわ。絶対に根魚ちゃう。PE から切れ中も。最悪。あはは。さあ。遠いね。え、何これ？サバ？え、つっちゅう？見してみて。あ、サバや、サバか。